まだいるだろう。そう、貴様じゃなくてもいいんだ。お前じゃなくてもいいんだ。あなた様でもなくていいんだ。そう、俺の上にいるであろう誰かであれば。そう、それは、そう、これじゃない何かを持ってるやつだ。ぶちのめしてやる、必ず。おい、新日本よ、ニュージャパンプロレスよ、これがお前たちが求める価値なのか。おい、命と体張ったやつがセミファイナルで何もかけない遊びみたいな試合や、これからやるあの二人が、この興行を占めるなんて無様なんだお前たち。創立40何年だ。46年。そう、創立46年。無駄に長い歴史を、ただの商売道具にしてるんだよ君たちは。わかるかな。まあそれはそれでいいさ、俺が決めたことじゃない。自分の首を自分で絞めてる、それに気づかないだけだ。まあそのうち間違いなく全てが俺の手の中に来る。そう、それは全てだ。この世の宝、全てだ。なんだ、なんだ、なんか言ってみろこの野郎。言えよ、言えよ。何もないのになぜそれを俺に向ける？あ？何もないのになぜ向ける？盗み聞きと一緒だぞ。おい、おめえはなんかねえのか、おっさん。え？何もねえのか。すべてを手に入れるということは IWGP ヘビー。すべてと言ったらすべて。この世のすべて。お前らが自分のものだと勘違いしてる。そう、富も名声も全て、力も全てだ。それは未来の話なんかじゃない。もうすぐそこだ。楽しくお祭りでもやってるこの後。